はいどうも皆さん、おはようございます、こんにちは、こんばんは、ゆうです。さあ本日なんですが、どうしてもですね、活躍させたいモンスターがいまして、私、皆様のスターダストドラゴンスラッシュバスターというモンスターはご存知でしょうか。スラッシュバスターっていくつかね、種類がいて、いろんなスラッシュバスターいるんですけど、やっぱね、スラッシュバスター界で一番強いやつは誰ですかっていう質問した時に、多分ねこいつだと思うんですよ。僕はスターダストドラゴンスラッシュバスター何するかっていうと、まあ、バスターモードのね、効果でしか特殊召喚できないモンスターなんで、スターダストドラゴンにバスターモードをこれぶち込むと変身できるんですけど、こいつね、何でも無効効果持ってるんですよ。魔法トラップモンスターの効果をこのカードをリリースして無効にできますと、無効にして破壊しますと、無効にして破壊するからさ、だいぶ強いんだよね。で、この効果を適用したのエンドフェーズ、この効果を発動するためにリリースされたこのカードを墓地から特殊召喚できるよっていう効果があるんですよ。で、フィールド上のこのカードが破壊されると自分の墓地のスターダストドラゴンを特殊召喚できるよっていう効果があるんだけど、こいつをね、どうしても活躍させたくて、今回は、スラッシュバスターを出せるようなデッキを組んできました。まずですね、やっぱりね、バスターモードを語るのに欠かせないカードは、やっぱ最強リフレクターですね。リフレクターと、まあ、バスタービースト、またはその、バスタースナイパーっていう。これバスタースナイパーは、自身もリリースすると、サーキックリフレクターを出してこれるので、この辺のギミックがやっぱりめちゃくちゃ相性がいいのと、リフレクターがそもそもバスターモードをね、サーチすることができるので、まあ、これでね、一連のこのスラッシュドラゴンスラッシュバスターを出す用意はこの1枚で完結すると。で、スラッシュバスターの弱点って何かっていうと、やっぱ展開力がないんですよね、あんまり。その、結局その、スラッシュバスター出すより、ハリアドンした方が強いから、現代遊戯王は。だからこいつをわざわざ出す必要がないっていうのが、やっぱ現代遊戯王の悪いところなんだけども、なるべくね、手数多くしないと、やっぱ誘発が踏み抜けないっていうのがあって、もう一個ぐらい、ちょっと手数を増やしたいと思ったので、今回はこのね、ドラグティレムスを入れました。レムスは何するかっていうと、1枚で、一応ですね、レベル8のシンクロモンスターを出すことができるんですよ。特殊召喚なので、しかも、召喚器を使わずに。レムスで、警告持ってきて、警告でレガトスを持ってくると、レガトスとレムスでガジャルグ出せるんで、ガジャルグで妖怪鳥持ってきて妖怪鳥捨てるとレベル8できるんで、まあ、例えばね、レベル8であればそのオメガとか、まあ、クリスタルウィングシンクロドラゴンとかも出せますし、まあ、シンプルにスタラツドラゴンも出せるっていう感じなんで、ここのギミックとあとサイキックリフレクターのギミックを使って召喚器を使わないレムス、そして召喚器を使って展開するリフレクターみたいな感じで、まあ、手数を2個用意してシンクロモンスターたちで攻めていこうというね、まあ、そういうテーマです。まあ、もちろんハリアドンをすることはしないので入ってません、エクサデッキは。シンクロフェスタでも使えそうですよね、よく見たら。はい、そんな感じで今日ですね、このスターダストドラゴンスラッシュバスターさんの活躍する姿をね、皆さんにお届けしたいと思います。デュエルスタンバイ。とりあえず筋テレくれ、筋テレ、緊急テレポート。あー、なるほど、悪くはないな。一応ケアはできるぞ。とりあえず竜の警告発動しよう。竜の警告の効果、竜の警告の効果によって手札をいじゃ墓地の振り、ドラグニティモンスター行ったよ。デッキから手札に加えることができる。さあハンデ使ってるぞ。裏は打たない、裏じゃないのかな、ゾウジーかな。ゾウジーだったらまあケアはできるんですよね、一応ね。でドラグニティレムスの効果発動、ドラグニティレムスの効果により、手札をいじゃ墓地の振り、竜の警告を手札に加えていく。もう一枚竜の警告発動、竜の警告の効果2枚目、手札はじゃない墓地の送り、ドラグニティモンスター一体を手札に加えることができる。これ手札使いすぎだな。これレムスから入れるとね、一応ね、一番強いんですけどね。まあこれちょっと警告から入っちゃうとこうなっちゃうっていうことだけは一応お伝えしておくわ。レガテス効果、竜の警告がある場合自身を特殊召喚増殖数字できた、大丈夫だ、ケアできている。とりあえず幼女にねゴキブリ食べてもらって、でゴキブリは向こう、オッケー。裏が多分ないね、これ多分使ってると思うんだよね、さすがに。警告の効果1枚ハンデス来てからなんか使いそうじゃない。でまあ一旦レムス発動で2体でガジャルグ、レベル4のレガトゥスにレベル2のレムスをチューニング、シンクロ召喚現れよ。ドラゴンティナイトガジャルグ効果発動、ガジャルグは、デッキからドラゴン族か超持続を手札に加えて、そのまんまドラゴン族か超持続を捨てることができる。そして捨てられた妖怪鳥の効果発動、自身を特殊召喚、そして
レベル6のガチャダクにレベル2の妖怪鳥をチューニング。神聖なる光蓄えし翼きらめかせ、その輝きで敵を撃て。シンクロ召喚クリスタルウィングシンクロドラゴン、そしてサイキックリフレクター召喚効果発動。リフレクターの効果によってこれはバスタービーストにはダメだな。バスタービーストを手段に加えていく。そしてバスタービーストの効果を発動。バスタービーストの効果により自身を墓地の送りながらバスターモードを1枚を手札に加えることができる。そしてサイキックリフレクターのモンスター効果発動。手札のバスターモードを相手に見せつけることによって墓地のバスタービーストを特殊召喚、レベルを3つ上げさせてもらうぜ。そしてレベル7のバスタービーストにレベル1のサイキックリフレクターをチューニング。集いし星が新たに回復となる。光さすビッシュだね。新規の召喚起床せよスターダストドラゴン。そして謎のカードを1枚セットしターンを終了するぜ。そしてさあこのセットカードは何でしょうね。一体全体何なんでしょうね。アグニマズド、アグニマズド、なるほど。神竜双剣みたいな感じのやつかな。ちょっとバスターモードをこれドローフェーズに打った方がいいか。でぶち壊されてマリアムネと竜炎破壊されてアグニマズド出てくると、でマリアムネ効果破壊されるとデッキから家族性以外の源流族モンスターというのがあると、はいダメクリスタルウィングシンクロドラゴンの効果発動。相手の発動したモンスターの効果を無効にすることができる。そしてこの処理後バスターモード発動、超変身現れよスターダストドラゴン、スラッシュバスター、うおーかっけー、強そう。何でも一回効果を無効にすることができるぜこのモンスターは。おっとなんだそんなクソラコ展開でいいのか。おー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 、酔えんじゃねえかさすがに。おいワンキル取れねえ、どうしよう。このままぶん殴りが正解かこれ。バトルフェイスだなこれ。ちょっとレムス入りじゃないと警告経由しても弱いっていう。あー出た双剣暗転、源流族と相手のカード破壊しようとしてくるが、スターダストドラゴンスラッシュバスターの効果発動。相手が発動したモンスター魔法トラップカードの効果を無効にし、そのカードを破壊する。そして自身はエンドフェーズに前戻ることができる。行けクリスタルウィング、レプロクリスタルステッチ、よし。そしてメイン2、一応これ警告であれしよっか、レガトゥスだけ持ってきとく説はあるか。ちょっと一回レガトゥスだけ持ってきとこう。で、レガトゥスはまだいいかな。とりあえずメインフェイズ2からのエンドで、でスタラスドラゴンスラッシュバスターの効果発動。このモンスターは墓地より特殊召喚。ちなみになんですけどこれ発動する効果なんですよ、墓地から特殊召喚する効果も。なんかね、だからね、ここで結構その無効にされることもありますし、あと墓穴めっちゃ踏みますめっちゃきついんですよ墓穴の指名者とかいう、なんかどのデッキでも入ってる最強カードを踏んでしまうっていう致命的な弱点がありまして、やばいことが起きてるんですけど、手札が2枚あるのでちょっと一応さすがにあれですかね、なんだっけ、展開してしっかりと、でデッキから特定のカードを手札に加える。スナイパー加えて、で、スナイパー召喚した方が強いか。スナイパー召喚、効果増。で、スナイパー効果で自身をリリースすることによって、デッキよりバスターモードと名前が記されているモンスター1体を特殊召喚できる。そして、リフレクター特殊召喚成功時効果発動。リフレクターの効果により、デッキよりバスターモード、またはバスターモードの名前が記されたカードを手札に加えることができる。そして、サイキックリフレクターのモンスター効果発動。バスターモードを相手に見せつけて、墓地に存在するバスターモードと名前が記されたモンスターを2位の数値部分レベルを上げて特殊召喚することができる。そしてレベル7のバスタースナイパーにレベル1のサイキックリフレクターをチューニング、シンクロ召喚現れよサイフレームロードオメガ。そしてサイフレームロードオメガのモンスター効果発動。相手カイトロイドとか持ってたらやばいからさ、一応半ですよよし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  OK で、レガトゥスも一応召喚、はい。そして竜の警告の効果発動、竜の警告の効果によって
デッキからドラゴン族モンスター対応墓地に送ることができる。これによって レムスを墓地に送り、レムスの効果発動、自身を墓地より特殊召喚、そしてドラグニティレガタスにドラグニティレムスをチューニング、シンクロ召喚、現れよドラグニティナイト、ガジャルグ、そしてガジャルグ効果発動。デッキからトリカ竜持ってきて、トリカ竜捨てる、鳥持ってきて鳥捨てる、で取り捨てられた場合の効果発動、自身を墓地より特殊召喚、そしてレベル6のドラグニティナイトガジャルグにレベル2のミストバレーの妖怪城をチューニング、集いし星が新たに輝く星となる、光さすミストバレー漆器の召喚、視聴せよスターダストドラゴン、かっこよこの盤面、シューティングソニック、シューティングブレイジングソニック、ついよこのデッキ、最強デッキできたわ。なんかバッサーモード最初はめちゃくちゃ全部入れてたんですけど、あまりにも弱すぎて、他のスラッシュマスターがあまりにも弱すぎてちょっと全部抜けていきまして、今やもうほんとスターダストしか入ってないんですけども、本当はね全部活躍させたかったんですよね。ギガンテックファイタースラッシュマスターとか、ハイパーサイコワンナースラッシュマスターとか、あの辺のモンスターも全部入ってたんですよ最初はね。ちょっとあまりにも弱すぎてあまりにも弱すぎて、これはあれか、こうしてこれ、ね、バスターモードゼロすらのちょっと強いな。でレガトス持ってきて、でレガトス効果、自身を特殊召喚で墓地に存在するレムスの効果をで、レムスを特殊召喚、そしてガジャルグですね、ガジャルグで次の初動を持ってきて、妖怪帳引いてから、初動を持ってきてから妖怪帳してないんだな。出た、ガジャルグ効果発動、ガジャルグ効果でレムス持ってきて妖怪帳してる感じかな、それが一番強そうだな。で妖怪帳してる、妖怪帳捨てられた場合の効果発動、自身を墓地より特殊召喚、よし、そしてレベル6のドラグニティナイトガチャラクにレベル2の妖怪帳をチューニング、集いし星が新たに輝く星となる、控えさすミッションでシークロ召喚、視聴せよスターダストドラゴン、そして墓地に存在するバスターモードゼロの効果発動、このカードをゲームより除外しデッキよりバスターモードを1枚をセットすることができる、このカードはセットしたらでも発動することができる、超変身バスターモード発動、スターダストドラゴンをリリースし現れよスターダストドラゴンスラッシュマスタードヤ顔でこれ先行ラッシュやばいな。召喚権使ってないけど特にやることもないんだよなこれな。でもなあんまりやることもないんだが、まあ一応これレムスあんまりいらないので、これでレガテス持ってきといて、一応次の初動にしておきますか。まあ、次も同じことできますよっていうね、まあ、構えだけしておきましょう。はい、 OK でこれでターンのかな。まあ一応妨害数的にはちょっと2妨害しかないので、まあ、非常に弱いんですけど、スターダストドラゴンスラッシュバスターさんにね頑張ってもらうしかねえ。このモンスターマジでバスターモードにうらら打たれるとか、そのなんか効果無効にした後に破壊されるとか、なんかいろいろあるんですよ。マジでやばいですよね。そもそも自身をリリースして発動するんで、まあ、無効にする効果も破壊なくなるっていう地獄みたいな効果があるんですけど、残念ながらね、まあでも一応こいつが一番強いんで、汎用的な無効効果を持ってますんでね、よし、これでなんかようわからん展開止めた、よくわかんねえけど、なんか初動止めたら止まるっておばあちゃんが言ってた。さあ、おっと、ペンデラムスケール、サウザンドウォーリアー、サウザンドウォーリアーデッキ珍しいね、なんかあんまり見ないよね。これ何する、どういう動きするんだろう。2から6が出てくると、あー、ウィンドウィッチも入ってんの、へえ、全然わかんねえ。グラスベル効果でしょ、グラスベル、これサーチするからこれ止めないんじゃん、これ、これさすがに止めるでしょ。スターダストドラゴンスラッシュマスターの効果発動、自身をリリースし
相手が発動した効果を無効にし破壊することができる。よし、危ない、ここに墓穴って言われたら世界が終わるんだ。ちなみにちなみにね、うわーっと、まだ手数あんの。ちょ、お前やるな。さあ、ピリカ効果、特殊召喚に成功すると墓地のチューナーを特殊召喚ができる。4、3、3、やばい、10だな合計10だな、これやばいぞ。レベル10はちょっと待ってくれ。スターダストドラゴンスラッシュバスターさんは墓地から蘇る効果を発動する効果なら止めないでくれ、頼む。ちょっと分かった、まあ警告はもういいや。最悪もういい。それはちょっと分かった。ちょっと本当やめて、止めないで。ですよねスラッシュマスターさん、スラッシュバスターくんさー、ハーピーの羽毛器強くね。まあでも一応これ、まあバロネス打たせてることできたので、打たせれたから一応で、これでフッパして、でレガトゥス召喚してレムス特殊して、まあ一応ね、次のターンの準備しといたんで、まだなんとかなりますね。これクリスタルリンク出したらなんとかなんじゃないですか。これレベル6のドラグニーキナイトガジャレグを特殊召喚していく。そしてドラグニーキナイトガジャレグのモンスター効果発動、トリカドラゴンを持ってきて、トリカドラゴンを捨てる効果、トリ持ってきて取り捨てる。そしてトリ効果発動、自身を特殊召喚。そしてレベル6のドラグニーキナイトガジャレグにレベル2の妖怪鳥をチューニング、新鮮なる光蓄えし翼きらめかせ、その輝きで敵を撃て、新規の召喚いでよ。レベル8クリスタルウィング、新黒ドラゴンバトルフェイスだ。レプロクリスタルスイッチドロー返した返した。なんかスターダストドラゴンスラッシュバスターとかいうモンスターいなかったけど、完全に返した、いける、カズル。モンスター効果無効効果ついてるんで、クリスタルウィングシンクロドラゴンさんは来た、俺のターン。うーん、ドロバスターモードいらな、バトルフェーズ入りまーすまあ後続がねやっぱりいけないっていうのはこのデッキの悪いところですね。ミズクリスタルウィングシンクロドラゴンスラッシュバスター作ってるんだよな。なんかなんでもこう、なんでも魔法トラップカードの効果を無効にできるよう自分ねえから、スラッシュバスターがさしてわがまますぎる。クリスタルウィングシンクロドラゴンスラッシュバスター、相手が発動したモンスター魔法トラップカードの効果を無効にし破壊しすることができるみたいな。アイスネル無効じゃね。もう手札1枚で何もできないでしょ、俺手札1枚でも何もできないと思う。はい、4000になってく、打点上がった、クリスタルウィング強えスラッシュバスターどこ行ったんだよ、ふざけんな。あ、赤目のダイス、あ、なるほど。ちょっとスラッシュバスター君弱点多すぎない？やっぱですね、初動が結構多いんで意外と安定はするんですけど、初手手数枠稼げないですね、なかなかね。無の煉獄やばい、ロクラデッキじゃないよ、もう無手札断殺がやばいカード入ってんじゃん。で手札を2枚墓地に送ってカードを2枚、うわー、妖刀竹光を送るとかいう犯罪行為してる、犯罪行為してる、あまりにも犯罪行為。さあ、妖刀竹光の効果発動、墓地を送られるとなんかいろいろ引っ張ってくる。うわ、すごっ、妖刀やばすぎ、これ小金じゃん。じゃあやばいこと起きてないお前それは強すぎるだろう、はちょっとした犯罪だぞそれは。あ、でもうちで使っちゃうんだ、大丈夫そんな使って。これ何デッキマジで、これあれか、うわっ、しょエクゾディアかな。俺竹光装備ね、はいはい。で黄金色の竹光めっちゃ発動して、あ、でもそこ発動しちゃうんだ。黄金色さ、せっかくあんなに持ってきたのに黄金色どこ行ったんだよ。あ、なるほど、
なんかありえんほどドローされてんだけど、これやばくね、これ何やっけこれ。まださエクゾティアパーツ見えてるんだよ、何すんだ俺。で疑似空間効果でチキンレースをあれかコピーするのか、なるほど。あと2枚だぜ、これエクゾティアじゃねえな。じゃあ何すんだこれマジで。あサンダーボルト来た。あと1枚ですねこれね。あ引き切りましたね彼でデッキ引き切りましたけど先行で勝ちて、意味わかんないこと起きてるな。で1500ライフを回復していく、はあなるほど。で遺言の仮面、はあ、で死者蘇生、はあ、エンシェントクリムゾンエイプ、誰だよお前、お前誰や。このカードが自分のフィールドのモンスターが破壊され墓地を送られた時自分は1000ライフ回復する。へえ。エアーズロックサンライズ、あがく獣特区を蘇生するやつですね。はい、オーコワンフ、あなるほど。オーコワンフは攻撃力が1400以下のモンスターが出てくるとなんか破壊するみたいなね。わからんわからんわからん。サクリファイスロータス、あやばい。え あそういうこと、無限ライフ回復ってこと。あなるほど、へえ面白いコンボだね。なるほど、オーコワンクーでサクリファイスロータス破壊して、でエンシェントクリムゾンエイプで1000ライフ回復するっていうコンボなんだ。へえ面白。え待ってこれさ、もしかしてさ制限時間いっぱいに回復される、もしかしてこれこれ制限時間パンパンまで俺ライフ回復されるってこと。これやべえわ、こいつやべえわ。ライフ見て5万3000だぜいやさすがにこれ付き合ってらんないわ。何これクソデッキ、一生回復してんだけど、キショイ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 キショすぎるマジで。お前これはさすがに通報するぞ